です。この戦いのルールはとても残酷で、自分以外の誰もが敵になる可能性があります。とはいえ、何事にも例外があるように、動物たちの世界でも共感や自己犠牲の行為が見受けられます。時には自然界の全ての法則に反して、完全に異なる種の動物間にも友情が育つことがあります。アメリカ、テネシー州にある小さな象の保護公園での出来事です。中にはひどい扱いを受けてきた動物たちもいますが、攻撃的な性格の動物はおらず、それどころかここの動物たちは皆仲良く暮らしています。象はとても社会性のある動物で、互いに尊重し合った態度で接します。しかし多くの場合ペアで行動します。そこには公園のスタッフたちの関心を特に集めたペアが一組いました。ほとんどの動物は同じ種の仲間と行動を共にすることを好みますが、パラという名前の象のペアになったのは雑種犬のベラでした。この白い犬はいつの間にか象たちの元に迷い込み、スタッフたちが気づいた時にはすでにベラとタラはいつも一緒の親友になっていたのです。10年間にわたりベラとタラの友情は続きました。しかしベラの身に不幸が起こります。背中に怪我を負ったのです。しかしその後、誰も予想しなかったことが起きました。ほぼ1ヶ月の間、ゾウのタラはまるで時計を持っているかのような正確さで、ベラが治療を受ける診療所を訪れました。タラは大好きなベラに会うため、いつも診療所のフェンスのそばの同じ場所に立っていました。ついにベラの治療が終わり、ベラとタラが再会すると、2匹は大喜びしました。その様子は再会を果たした人間の親友同士の姿と何ら変わるところはありませんでした。ゾウが共感と自己犠牲の心を持つというのは本当でしょうか。最近タイで悲しい出来事がありました。ゾウの群れが崖から滝壺に落ち、11頭が死んでしまいました。カオヤイ自然保護区のスタッフによると、はじめに1頭の小ゾウが谷に落ち、それを救おうとして他のゾウたちが犠牲になったのであろうということです。この悲劇は以前にもゾウの事故があったヘウナロック滝周辺地域で起こりました。11頭のゾウの死亡が種の存続を脅かすわけではありませんが、この出来事は世界中の人々に悲しみを与えました。ゾウは本当に感情を持ち、身近な仲間の状況を心配したり助けたりすることがあるのでしょうか。ニューヨークハンターカレッジの動物心理学に詳しいジョシュア・カーペンター博士は、10年以上にわたってタイでゾウたちの行動を研究してきました。博士によると、タイで起きた悲劇の詳細についてはわからないものの、ゾウが危険な状況で互いに助け合い、必要であれば危険を伴う行動を取り得るというのには十分証拠があると言います。この群れのゾウのうち2頭、母親と赤ちゃんゾウは谷に落ちたものの、幸いにも助かりました。渓谷の底の石は滑りやすく、2頭は這い出すことができず、長い間そこでただ立ち尽くしていました。最終的に2頭の声を聞いた人々が助けに来て救出されました。この群れのゾウたちについての詳細はあまり分かりませんが、グループのリーダーであるメスが死んでしまった場合、ゾウたちの生存に必要な長年にわたる経験と知識が失われることになり、群れ全体にとっては大きな損失であると言えます。皆さん、今回はここまでです。ご覧いただきありがとうございます。また次回お会いしましょう。